どうも皆さん、こんにちは。HPL ハドです。今回はトンプソンゴールドを実況していきたいと思います。これはね、まあ、結構強いと思うんですけどね、防弾相手にはきついですね。反動もね、こんな感じで、まあ、使いやすいっちゃ使いやすいですね。どっから打ってるんだなんだ、どっから打ってるんだ、今の。まあ、トンプソンゴールド、これはパンデミックやヒーローモードなどで使っていただければ、活躍するかなと思いますが、全然キル取れないや。じゃあちょっと、トンプソン卒業しよう。じゃあ次は EQ7 ハロウィン。これはね、EQ7、まず、反動の方。EQ7 35発になっただけって感じとなりますけどね。この感じでぶれますね。ハロウィンは基本、弾が増えただけっていうのもありますよね。実際使ってみると結構、使いやすい人には使いやすいっていうこともありますよね。結構、今さっきから一見も取れないとかいうことじゃないですけどね。それでも、口に、これはまず、ゼロか。おっと、1キル5です。これも最悪の系ですね。こっちはベレッタ72、デュアルコルト RD、RDRD で、そういうのもあんまりこだわってないんですがね。一応組み合わせたらこんなになっちゃったみたいな感じですね。これはね、ベレッタ70、これはもう、普通のベレッタ70が、もう、確か、なくなったっていうこともありますよね。BM94 と一緒に、さよならって言っちゃった武器ですね。これは一応正月におごってもらって当たったやつですね。弾が40発っていうことで、スキンも結構かっこいいね。あんまり悪くはないかなと思うんですけどね。相手がイモリ気味ということなので、仲間が強すぎて。おっと、こっちにはスプラインのデイビッドさんがいるのかな、デイビッドさんかわかんないけど、KD2 点何ぼかある人ですね。とっても強いです。この人がいるから大丈夫。だけど、僕らも頑張らなくちゃいけない。さあ、次はね、あとはトンプソンゴールドに乗っていこうかな。この KD をちょっと回していきたいんで、97ハロミ使いたいんですが、今日はそんなこと関係なしに、KD が悪くてもいいというね。オラーとミニミね、今ね、もうミニミがね、もうミニミブームになってるからね、もう新兵とかでもね、確かもうサブで入ったら、ミニミ振り回してるやついっぱいいるんだよ。もうやって、もう動画撮れてるし、今喋ったのは、前回の何本か出してる動画の中にも、これ入っ一緒にやったアスクさんですね。この人はね、普通にうまいです。見た今。見つけたら、イエーイ、うわ、アスクだっつっても大丈夫ですよ。何の反応もしないんで。お前そんなこと俺に言えるっけ？AK47 ハーフに、これ、まあ、君がそんなやつだこれは、と思う。危ない。バスの銃曲。バスの銃曲ね。デスノートありますね。まあ、結構 ER70
もうこれは、普通にお前まあ、がそんなこと強いですね。言ったから俺まだバラすぞ。もうどうでもいいから、まあこんなこと言ってますけどね。せっかくの実況まあいやがバラしてみる。相手が結構イモリ気味ということで、まあちょっと攻めにくい面もありますからね。もう終わっちゃうね。わかった。ちょっと大丈夫です。うおー、すいませんね。ちょっと今日切り、まあ、なんかタイムマシンカルトが飛んでいい。参考にね、なったらいいかなと思いますけどね。じゃあ次、まああんまり僕武器に乗ってないんでね。あのじゃあ次は、何しようかな。ゲーキをなるかって。まあこれは前の実況で出したんで、ね、今度はじゃあ、どうしようかな。普通に、まあまた今度、いろんな人から武器借りて、動画撮っていきたいなと思います。それでは、さよなら。